過ごせなくなったからな。いつも言ってんだろうが、いちいちでかい声で呼んでるのに気づくの遅いんだから。もうで、どこ行くんすか先輩。うるさい、何すんだこのバカふざけ。あ、もしかして今日は外でお昼すか。でも残念でした、私もう友達と食べちゃったんすよね。